日本の記憶化せよ、もちろんです。はい、もう全然喋れる、相変わらず。私はピコ太郎です。相変わらず日本語の達人でございます。相変わらず全裸監督が好きでございます。いつもテンションが高い雪10年でございます。